今の状態が不満っていうのは絶対変えた方がいい。その状態を。不満持ってて仕事しててもうまくいかないですもん。だから例えばその会社の上司が嫌いなのに、その上司に恩返しをしなさいとか、その上司のために働きなさい。会社に恩を返しなさい。っていう方が絶対難しい。むずいよね。ので、なんか俺勘違いされてるなと思ってるのがさ、自分の今の不満とかを我慢するものではないと思うわけ。現実を受け止めればいいだけの話だと思ってて、ってことは何かをこう変える兆しなんだなぐらいでいいと思うんだよね。何が不満かですよね。給料に不満があるのか、その上司の性格に不満があるのか、その周りにいる仲間たちに不満があるのか。ってなったら、仲間に不満があるんだったら、環境を変えるしかないし、上司に不満があるんだったら経営者になるしかないし、自分で起業したらいいじゃないですか。で、給料に不満があるんだったら結果を出せばいいじゃないですか。だからその不満に対してどう自分が環境を変えていくか、っていうのがすごい大事かなとは思いますね。